今日も一日。はい、ということで、あ、こんにちは、こんばんは、おはようございます、チャンギコです。だはいサンゴね、サンゴサンゴサンゴのマークのサン、ちょうどいいんですよ、ほら赤ね、まあシャアですけど、サンゴさんついてきます。マイスイートアンチ16バリアついてるよね。神川の方じゃなくて進化の方はシャンバラキラだよね。ただこの命の剣闘士サンゴ、こっち使ってみたいと思います。友情コンボも気になるでしょ、みんな。どうだい、素晴らしいあなたしだよこれね。あらーちーん、そしたらこうだ、どうだ、よっ強し、しっかりしなさい、よいしょ、ね、効果音がダメだな、気をつけよう、効果音が下に聞こえるかもしれない、俺のやつは危ないからやめときますね。で、あーそっか、ちょっと面白いんですかね。ああ重力バリアだけだから、ちょっと危ねえから気をつけながらやろう。よいしょ。まあ、マリス、まあ、超絶に関しては、激ムズではなくなったよね、前と比べてね。やりやすくはなってはいるんだが、だが、危ない。あれ倒しなかった。この倒し方珍しいんだよ、チャンギコは。よいしょ。これいいね、この友情コンボ、サンゴさんと強くない？シャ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 、それどうだい、どうだい、強いだろ。ああ大丈夫だ。マイスイからのこれどうよ、強いんじゃない？この友情コンボ何、敵に当たるとこう変な風に動くの？誰かもこんなやつ持ってるよね、友情コンボ。なんだっけこれ、そう忘れちったよ。あ、おい順番悪いな、順番チームにいるかな。そして横缶で上がっていこうか、それね、ロケやってて、で次で倒せるでしょ。あ、上のやつでシャーってなれるわ。オッケーオッケー、そっちになるし、レッツゴー、オッケーオッケー、全然オッケー、次縦勘だな、それ。あーシンデレラされたかったな、惜しい、うん、これ倒したわ、これで優勝コンボ、これどう、あ、頑張った頑張ったあれこの優勝コンボの当て方がいまいちわかんねえな、ちょっと勉強しよう、お勉強タイムだね、近々。うん、うん、こんな感じで下のやつがどう、おお、いいじゃん、いい、強い、頭の上の3がねゼロになる前に倒したかもしれないね、これね、ワンチャンあるよ。使い方なんだっけ、あー使ってみようか、これすぐ使えるんだね、16ターンで使えるのでかいね。どう、クルマのコーランさドカン、うお、ちょっと一発しか当たんなかったけど強えわ、全然強かった、これ倒したでしょ、カンカン倒せる、いいね、コーランズスラッシュなかなか悪くないよ。次、プヨリン倒さないとね。まずさ、こっちから先に、よいしょ。あー、失敗した。次で右下倒して、まあ2ターンだから倒した方がいいと思うんですけどね。先に倒しての、次で左側倒したいんだけど、これ、調子こくと危ねえな、場所的に。調子こくと危ない場所だよ。よし
で、これ横缶、おお横缶で壊せんじゃないこれと思ったけど、友情コンボ発動させてみようか。うん、あー倒せ、あ倒せ倒せ、あーはっす、2人当たってねえもん。まあでも金ハートだったらいいや。あーちょっとすごいね、その抜け方できるんだ、そんなことが。マニアックだね。オッケー、でここで倒したいね。あなた2ターンあるから大丈夫、ここで倒していきたい。次か、うん、このターンで倒す。なんかいいね、このサンゴからのなんだオシリスでなんか倒してるね、さっきからね。この組み合わせを私は大事にしたい。素晴らしい。下に引きを倒す。チーン、ちょっとウームさん、ちょっと送りすぎなんじゃないですか。これチーンってのはウームだ。そしてこれ場所悪い、サンゴッチ場所悪いよこれ。おっとこれなんだよ。で移動してくるな。ちょっと待って、行っていいんだけどこれ。え、ああ大丈夫か。倒せるだけ倒したい、マジ頼む。まだ死にたくねえ、俺まだ死にたくねえ。なんだそれ、あー下の壁か、大丈夫か。危ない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 、取って顔振って取って手番抜けよ。ちょっとグダったよ、ここで初めてこんなところグダった。まあいいや。さあボス、さあ重力バリアがついてる子だからなんだかんだ叫んだって強いと思うよ。申し訳ないけど、あこれ待って使ってみようか。横から上で本当はね、自分の温かくないんだけど、ね、うわ、強え、めちゃくちゃ強えじゃん。また頭の上しかも。申し訳ないけど、じゃあこれボス優先でいくわ。ねえ、これだったらいける気がする俺。あと2ターン以内だろ。一発だら倒せるでしょこれ。いけちゃうよこれ。すげえ、かなり高速で倒せるこれ。あやべ、うわふざけふざけんな今、ふーざけんな今。ブロック当たってると思ったけどね、ギリギリ今当たってないっていう、まあサービスしてるかなと思って、してくれなかったね。からの、なるほど。私のカンカンは甘いカンカンじゃないぞ。そしてみんな左下行こっか。よいしょ、なるべく隠してみて。オッケーだ、よしよしよし、2体倒せない。さらっていくサイズだ。そしてん、うん、こうしよう。これ倒せるじゃん、上のやつは。オッケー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 。で、でだ、でもずれちゃうんだよね。そうずれちゃうと嫌なんだよな、本当はね。まあいいや、ここはもう100歩譲って OK にしよう。ここで一発使っちゃいます。壁ドン、壁ドンだし、壁ドンだし、強っ。化け物かよこの強さ。まあでも弱点ヒットのやつやっぱ強いね。なんてポケモン、おやってくれるね。でだ、これ、ね、決めたいねもうね。あおいおいおい、ありがとうございます。ここでね、これでも生きてるでしょ。 OK、 1人1っていうね。
かわいそうなマリシテンだぜ。これはもう横から倒せます。これはモロハの剣。イエス、タカスクリリ、倒すことできました。サンゴをもっとうまく使いたいな。うん、これ弱点ヒット強いわ。マリスとかと一緒だと思うんだけど。一緒だよね。違う、多分一緒。落ちるかな。やった、1個落ちました。しかも新記録10分53秒。うん、はい、という感じでね、マリシテンに使うことはできました。あとはシャンバラだな。トリキラー M、 進化をトリキラー M なんで、進化がトリキラー M なのでシャンバラに使ってみたいと思います。以上、ギコちゃんでした。バイバイ。